どこでもお飯でーす。リオちゃん、なんですか？ワークマンって言ったことありますか？知ってる？ワークマン。知ってる。行こうみんなのワークマン。それを知らない。知らない。知らない。ワークマンっていうのはですね、うん、作業着系とか安全靴とかを取り扱ってるブランドなんだけど、うん、そうここ2、3年でね、すごい人気が出てるんですよ。え、マジで？そうなの？安くて、丈夫でありながら、おしゃれみたいなので流行ってるんだって。まあ、確かにめちゃくちゃ安くて丈夫だからね。そうだよね、もう安全靴とか欲しいもん。そう、そうなんだ。欲しいよね。ですよ、ちょうど冬服欲しい。欲しいね。そう、なのでコーデ対決をしようと思いまして。あ、なるほどですね。去年はですね、ユニクロやりましたね、うん、今回はワークマン。マジで、はい、ワークマンで、コーデ対決さ、毎回お互いの服をコーデするじゃないですか。確かにそれが難しくてね。そうでしょ、今回は、自分のコーデをしよう。え、マジ？え、自分でやっていいの？そう。え、欲しいの買っていいってこと？そう。やった。まあ似合うやつだったらいいですよ。いや、やった。ちゃんと似合うやつにしてください、自分で。分かった。ちなみにね、冬服なんで、まあ中見せないので、アウターとズボンだけとかでも OK です。あ、なるほど、めっちゃいいですね。はい、ワークマン女子っていうね、店舗があるので行ってみまーす。レッツワークマン。全部安くて、いや、そう、可愛いのめちゃくちゃありましたよね。あのね、めちゃくちゃ可愛かった、本当に。しかも安い、本当に。そう、安いの初めて行ったけど、めっちゃいいですね、ワークマン女子。どうですか、コーデの自信のほどは。あのね、私気づいたことがある、あのね、苦手だわ。何が？コーデ。そう、あのね、やっぱ私って同じ店で、あの全身コーデを買わないからさ、なんか苦手なの、やっぱ気づいちゃった。なるほどね。なんかちょっとなんかダサいなみたいになっちゃうんだよね。マジ、私超自信ある。え、マジで？え、あんたが超自信ある？え、そう。でも私が考えるコーデ結構可愛いことあるじゃん。え、わかる。とかだから、まあ、結構自信あるんだよね、今日の。あんたマジか。じゃあ私さっき切るわ。え、私が買ったやつさっき切るわ、私が。はい、あんた後で。わかりました。マジ自信あんのかよ。自信ある。マジ可愛いとかてか、まあ、私が着たいっていうやつを買ったね。人生の中で一度は着てみたかったっていう服買いました。そんな服あんの？はい、オーメシスの動画。にゃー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 。ちょっと難しいな、どうやって着ようかな。頼みしい、頼みしいだな、頼みしい。でも新しい服が増えることは嬉しいこと。確かに、多分作りが安いのにめちゃくちゃ作りいいと思うから、なかなか壊れないと思う。わかる。それでは、はい、オメガリオ選手、ワークマン女子、はい、こちらどうぞ。え、かわいいと思って。で、私はカーキが好きだから、カーキの色で中が黒で締めて、で、これがなんか、これめっちゃあったかいの。これなんかかわいい、ここがね。そう、これめっちゃ高くて、もう首もあったまるじゃん、うん、で、これもめっちゃ分厚いからめっちゃあったかいわけ。いいね。で、これしかも見て、このポーチでかいから。これ何、これ入っちゃう、これポーチ。あ、え、めちゃくちゃいいじゃん。おしゃれやと思う、普通に。え、マジで？うん、こういう感じで決めてみるじゃん。あ、めちゃくちゃおしゃれじゃない、普通に。マジ普通に可愛いね。え、めっちゃ可愛くない？やっぱ。え、めっちゃ可愛い。え、めっちゃ可愛い。うん、普通に可愛い。え、マジで？でもこの服、彼女がこの服で着たら、まあ普通。いや、あのさ、デートじゃないっつって。冬のお散歩コースのマジお散歩スカートで行くんだ。これで、あのコンビニとか行く。家からすげえおしゃれじゃん、それは。もうめっちゃさ、あのスーパーとかこれで行くね。いいじゃん。でも大人っぽくない？え、なんかさ、ダサくない？ダサくない、全然。え、マジ、全然これおしゃれ。可愛い。あ、じゃあ私と全然系統違いそうだから良かった。え、マジ、あんた違うの？うん、ちょっと違うかも。私結構さ、大人っぽいガーリーって感じじゃない？あ、確かに。じゃあレイちゃんの見てみましょう。え、一緒に一回着てみたかった服なの。何それ、どういう服なの？そんな服あるの？ワークマンといえばよ。え、作業着？え、作業着着たいの？着んの？マジで？やば。
それでは、オメガレイ選手、ご入場。あー、今年寒いなー、なんか寒いなー。あー、なるほどなるほど。あ、な、なんかすごいでかっ。あ、まあ、でも可愛いかもね。お揃いだね、コート。確かに、コート。だってこれ色違い、めっちゃ色で、イエーイ、うちら。いや、私さ、このさ、ストール外すね、今日ちょっと厚めだから。そうだね、今日厚めだね、結構今日ちょっと厚めだから外そうかな、ちょっとコートも脱いじゃおうかな、なんか暑いから。え、コートも脱いじゃうの？暑いからちょっとコートも脱いじゃおうかな。え、なんかもしかして、あ、え、可愛い。え、めっちゃ可愛いじゃん。ほら、え、それあった。え、めっちゃいいじゃん。え、めっちゃ可愛い。え、めっちゃ可愛いよ、それ。あの、ワークマンといえばね、サロペットっていうとこあるから、結構。え、確かにワークマン作業というか。え、いいじゃん、可愛いでしょ、このサロペット。うん、可愛い。いいな、なんか。どう？可愛い、可愛い。可愛いよね。ちょっとよく見せて、私も近くよく見せて。着るとなんか隠れちゃって、なんかね、あれだったんだけど。え、あのキャンプとかできそう、それで。確かに、加水っていうんだっけ、あの水弾くやつらしい。え、それなんていうコーデなの？タイトルは今日は寒い日にピクニックに行きたいコーデでした。あー、ピクニック。確かにピクニックっぽい。そう、ピクニックっぽいでしょ。かわいい、それ。かわいいでしょ、これ。え、いいの。このちょっとブカブカのこのセーターっていうのもこだわりポイント。こだわりポイント。なんか結構いいじゃん。しかもこの色、うん、色合いいい感じ。この色合いはなんかちょっと参考のカラーがをなんか飾ってあったから、それで参考にした。あー、あー、なるほど。あ、この色が合うよっていうね。はあ、すごっ。まあでもいいじゃん。可愛いよね。めちゃくちゃ可愛いと思う。うん。はい、ということで、はい、いや、ワークマンね、うん、なんかサロペットとさ、セーターもさ、なんか簡単にさ、コーデできちゃうというか。そう、かわいい、それね。私もこれ中身こういう感じです。なんかスカートとかね、なんかめちゃくちゃいいし、丈が長くて使いやすそうだよね。そう、めっちゃ使いやすいし、このベルトね、このめっちゃ作業服感みたいな。で、あのポッケとかめっちゃ多いの、マジで。あ、そうだよね、本当に多い。そういうのがいいよね。本当めっちゃ多い。ねねね、キャンプにも向いてる。めっちゃいいですね。さあ、どっちのコーデが良かったですか、はい、皆さん。まあでも大人っぽさで言えば私、可愛らしさで言えばあなたじゃない。みんなどっちかコメントしてください。コメントしてください。ね、ダサくないよね。ダサくな。ダサくないよね。ダサくないよね。え、ぜひ皆さん、はい、安くて頑丈なので、はい、ぜひワークマン皆さんも買ってみてはいかがでしょうか。いかがで、ワークマン。チャンネル登録強くして、よろしくね。それではまた次回お会いしましょう。またね、バブー。ワークマン動き、ワークマン動き。